ネットで競馬、ネット競馬。さあ始まりました、ネットで地方競馬を楽しむ達人たちの馬券術、私キャプテン渡辺です。はい、よろしくお願いいたします。もう南関東に限らず北海道も海外も全部とにかく馬券参加するという実況アナウンサー船上陽です。よろしくお願いします。はい、達人ですね。あなたの達人万馬券クイーン松中みなみです。よろしくお願いします。はい、ということで達人というわけで始まった達人たちの馬券術。三達人がどんな馬券術を使って的中させるのか、皆さんもご一緒にじっくりとご覧ください。ありますけど、まあ、結果が全てですから。そうです、はい、そうですね、はい、見といていただければ分かりますよ。7レース、いきなりの C2 1100m、 難解なレースからとなりましたが、どうする三達人。7レースの予想、うん、さあそれではまずは松中さん。松中さん、はい、私はちょっと今回馬タン馬服で、本命は11番の笹の雪オルフェなんですけど、はい、ここからちょっと流したいなっていう感じで。達人としてはこう予想の一番重要なファクターって何、はい、展開ですね。私は展開、展開、今回展開ですか。なるほど。っていうのが1、3、4とかいるんですけど、ここら辺を早めにひょいっとかわしたら、うんうん、いい粘りを見せてくれるんじゃないかっていう展開の読みから。じゃあ2人目は軽く私が言っておきましょう。はい、はい、こんな感じです。で、なんでかっていうと、時計を持ってる馬が少ないんですよ。その中で先行して持ち時計がほぼ最上位の笹の雪オルフェは、行ってしまえばもう誰も追いつかないだろうという基準の計算です。うん、あとはナックファローなんてね、あの人気ないですけど、このまま C1 で3着2回ある馬ですから、うん、実力は秘めてる。そうですね、僕は100円でいっぱい買うっていうのが得意技というか、うんうんうん、はい、お金のない人が楽しむ買い方をいつもやってます。はい、私はプリマルーチェですね。まあ、後ろからでもこのメンバーなら勝負になるかなという、まあ、逃げ馬、確固たる逃げ馬がいない時ほどハイペースになるもんなので。キャプテンの根拠って何ですか。はい、予想の根拠ですね。まあ、予想の根拠はあの南ちゃんと一緒で、まあ、展開とか、うん、展開能力、うん、ババ枠とかになるんですけど、それを全て踏まえた上でオッズです。こんないいものがこんなに安く買えるのっていうのと一緒ですよね。はい、服とかでいいこと言いますね。レースは店なんですよ。レースはお店ですから、うん、お店によってあ、こんな掘り出し物あったっていうのは絶対ありますから、その掘り出し物を探してます。おー、オッケーオッケー。その掘り出し馬券がこの7レースにあるんでしょうか。8番、4番の満脚ドーバリュー、力は5番ナックファロー、相手は5番ササユキオルフェ、広がって内3番ゴールデンマリアも前に乗れば、3番ゴールデンマリア、3番ゴールデンマリア、1からもうちょっと抵抗してくれ。外から追いつかってくる5番ナックファロー、さらに後ろからはこれ刺さるでしょ。待て矢野さん、2まで、11は2まで、5は2まで、2まで、よっしゃー。2番手以下の混戦を尻目に最後の最後、サスキー3着5番で、3着5番、さっき言ったナックファラオ、私絶対来ないと思ってました。私も絶対に来ないと思ってました。すいません、野々山さん。確かに9番人気5番のナックファラオは3着です。船山達人いきなりの後輩と的中です。やったー。惜しくも3連単は逃したものの、船山達人14,500円の3連服をものにしました。はい、来た。ここでお得情報、スパット4プレミアムポイントでは、自分の好きなレースでポイント倍率をアップできる新サービス、ポイント倍率アップカードが始まりました。通常のキャンペーンに加え、カードを使うことで自信のあるレースや購入金額の多いレースで効率よくポイントを貯めることができます。じゃあこれで、大井の橋レースは、うん、私はちょっとアイテムカード5倍を使ってみます。はい、はいはい、やや勝負、はいはい、ではここ8列ポチッと、うん、確定するを押しますね。こうやって買うんですね。これで自分でレースを選べるってことですね。そういうことです、うんうん、はい、今確定しましたね。以上のカードを使用しました、うん、5倍と、はい、これで乗りに乗っていきましょう。7レースは全員的中という素晴らしい結果になりましたから、はい、ありがとうございます、はい、8レース、
ここもなかなか好調な馬が揃った難解なレースとなっていますが、どんな馬券術を見せてくれるのでしょうか。これこの1番のコンチバリアシオンの主者というかね、うん、扱いにちょっと悩みました。私は1番人気の馬っていうのは基本的に1回疑う癖はついているので、そうですね、あなたの大事はそうですけどね、はい、じゃあ松永さんの達人予想からご覧いただきましょうかね。はい、はい、私本命がコンチバリアシオン。まあわかりますよ、そりゃそうです。一番人気なんですね。自分の競馬できたらここも強いんじゃないかなと。これはですね、はい、12番のトルベジーノが本命。私の予想は、4番サイレントギフトの単勝とワイドはね、なんかガミりそうなんですよ。ガミることだけは私はもう絶対に許していないので、自分の中で、なのでワイドはやめて3000円ずつにします。これでいきたいと思います。アイテムカード5倍使ってるんで、単勝はね3000円が、単勝はねアイテムカードのに入らないんですよ。ただうまくとワイドは入るので6000円分が5倍になるから、これで3万ポイントということです。いいです。ありがとうございます。幸先よくスタートした三達人。さてさて、このレースにも掘り出し物がありますように。これはいつもがいつもよりひどいけど、でも1番はどうする。1番は無理しないな。1番は無理しなかったね。もう頭でしょう。やばいやばい、ただ10番が来るかどうかだな。こっちがやばい、まだ最高峰だ。いやー、最高峰だ。いやでも前は大根粘るよ。こんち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 、10来てるけどな。いや12が来てない。あ、まだ最高峰だ。コンチコイ、コンチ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 コン。これぞ三達人の凄さか。連続的中、松中達人も3着同着でお見事的中です。達人の予想は参考になるということです。キャプさんが現役復帰した達人。当たりです、当たりです。あ、当たってる。あ、すごい。そう、7だと思ってたの。当たりです、当たりです。あ、なんだ、よかった。2連勝。続いて9レースは今日のメインレース、金牌トライアルです。なんとこちらの達人は連勝中。はい、2連勝中。さすがの達人ぶりを見せています。はい、松永さん、はい、何をコソコソしてるんですか、あなたは。あのさ、ちょっと、はい、急レース、うん、ちょっと勝負に出たいかもしれない。さっきキャプさんやってたやつ、はい、大金を張るレースをこそ使うべきですからね。うん、自信があるレースや購入金額の多いレースではポイント倍率アップカードを使って効率よくポイントを貯めた方がこれはお得ですね。多いで、多いで、はい、はい、3倍、5倍、7倍、10倍、はいはい、松永達人、ここは大きく勝負に行くようです。レース選択へを。おう、レース選択へ、はい。で、ふんふん、もう、あ、レースを選んで、はい、ここを使 う、はい、で、確定する。確定する。はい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 、はい、使います。カード使いますよ。自信あり。いや、ないけどさ。だったらお得じゃないですか。まあ確かに、男は男ですね。はい、そうなんですよ。はいはい、松中達人に続いて船山達人もカードを使ってお得にポイントを貯めるようです。月曜と金曜は使えるカードですね。はい、じゃあ5倍で、5倍、はい、男も一回押し て、 押してレース選択へ、レース選択をして、はい、で、これ使う、はい、で、確定する、はい、あ、これ OK、 はい、これ OK です。5倍。さあ、この日のメインレース2番ウラノベトリアが断然の一番人気に支持されていますが、三達人はどんな判断を下すのでしょうか。今回はコバルトウィング、うん、2番人気の馬から行かせていただきます。はい、その心は。その心は小頭数でございまして、で、逃げ馬、典型的な逃げ馬不在です。うん、まあ、この頭数で実力をフルフルに発揮できるんじゃないかと、うん、まあ、もう結構自信の、お、自信の、はい、これあのもちろんポイントは使ってますよ、うん、そうです、10倍すごい額になる。あれ、いくら？え、はい、3万円、はい、3万円でしょ、はい。松中達人は自信があるという9レース多い10倍カードを使用して合計3万円分の馬券を購入、30万ポイントをゲット。去年もちろん強い勝ち方をしたんですけど、はい、去年サトノプライムが2着でそれに差をつけた、うん、ただそこに参戦してなかった若い世代がいっぱい出てきてるわけですよ、うん、その代表格がコバルトウィングで、うん、もうここまで連戦連勝、うん、であとは裏のメトリアの2
こう2着の折り返しの3連単もそうなんですけど、コスモポポラリタ、うん、やっぱり良かったのは東京プリンセス賞ですよね、はい、スピーディキックに首させまった、うん、スピーディキックは強いですよ、53キロですしね、いいとこまで来ても不思議じゃないかなということで、はい、庶民の予想私は、2、7、8、7、2、8の3連単をと、うん、2、7、8の3連複と、はい、7番サドノディードの単勝を全て5000円ずつということにしました、うん、でこれは一応キャップスペシャルと呼ばれている買い方で私だけしか読んでないんですけど、はい、2頭、ね、馬券圏内に来そうな馬がいるときに、うんうん、あと1頭選ぶっていう、うんはい、で、3連複と3連単ボックスにしないっていう、へ、はい、効率のいい買い方です、はい、そうなんです、はい、本日のメインレース三達人は見事的中なるか、ね、すごいいいスタートだった。裏のメトリアの花の可能性は、いやいやいや、裏のメトリアの花はどうだろう、ジョエルがうなってる、ジョエルがうなってる、あでもどうだろう、あいやもうジョエルいっぱいでしょ、 2番いきますよこれ、コスモポポラリタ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 、2番手以下で私頑張れ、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 どうなった？いや当たったでしょう。刺されてない。刺されてない。ない。ない。8番の頭固定で3連単を購入していた船山達人、ここはヒヤヒヤものでした。3連単17,920円を的中。よし、素晴らしい。よっしゃ。すごい。これは素晴らしいです。300円分取った。300円分取った。いやいいとこ見てますね、ポポラリタは。前山さんすごいわ、ね、よかったよかった、はい、庶民の味方が今回当たりました。じゃあ今回は、はい、ガチャ、ガチャをやるんですね。現金カードを当てることができるプレミアムポイントルーレット、賞金1万円、1000円、カードが当たります。ポイント使う、ポイント使う、で現金を当てるんじゃないかな、現金かカードももらえるんですよ、うんうん、ガチャは。カードはルーレットの他にもプレミアムポイントのランク特典や開催日程に応じた定期配布などで獲得することができます。またプレミアムポイントに登録していない方でも新規登録プレゼントがありますので、この機会にぜひご登録を。えぐーね、あんなに気合い入れてもだからな、そろそろ、そろそろ、確率的にはそろそろ当たります、これはもう来ますよ、はい、そろそろ、いけ、あー、来たー、はい、アイテムゲット、はい、月金カード3倍、あ、素晴らしい、素晴らしい。いよいよ最終レースです、はい、ここまでレースを3つ予想して、なんと達人は全員2レースずつ当たっているということでね、はい、すごい、素晴らしい予想です、さすが達人、そんなのないですからね、2回万馬券当たりましたね、すごいんですよ、いやいや素晴らしいです、はい、三達人は最終レースでもポイントを大きくゲットするようですね。今日ねリレーやってますもんね、浦和と大井の、はいはいはい、リレーのある日に使えるということ、あせっかくなんで、はい、3倍ですけど、はい、これを使いたいと思います、はい、これを選んで、はい、レース選択はもちろん最終です、はい、はい、確定、あ、はい、あー、カードかわいいですね、かわいい、かわいい、私もね、もうここまで来たら最終レースはやろうと思います、うん、はい、最終レースは10倍か、気合入るな、はい、はい、いいですね、もちろん松中達人も、あ、で、この選択をして、はい、レース選択へ、はい、で、確定、はい、おー、はい、できました。さあ、最終レースです。この日絶好調の三達人、最終レースも三達人揃い踏みとなりますでしょうか。はい、私はねちょっとお気に入っちゃいました、すいません、はい、1番のティアラフォーカス、はい、やっぱ前走結構太め残りだったんですよね、はい、久々で、でも結構負けて強しというか本当にいいレースっぷりだったから、叩いての上積みっていうところで、はい、まあ、この距離で
ある程度すごい速くなるところで、あの最後の足、末足も使えるってなったら、もうこの馬一択だったんですよ、軸が。まあそうですね、わかりますよ、はい。庶民はですね、庶民は穴を狙ってカプティフ。はい、カプティフね。はい。馬場が両馬場になってスタート決めれば、優秀スプリントではまあね、もちろんそのティアラフォーカスの出遅れもありましたけど、はい、先着しているわけですしね、はい。全くないってことはないんです。ただ時計的にはもうちょっと詰めた方がいいというのがあるので、時計が足りないので3着付け、はい、で、あと頭候補で1番15番16番の中で一番人気のないダルム・オブ・ダリアの単勝を買っておきたい。なるほど。私は、1番11番の馬フトワイドですね。まあ、このレースを1点で当てに行く。11番、おー、はい、最後に難しいからこそね、もうあれこれ買ってもしょうがないとなるんですよ、僕は。まあティアラフォーカスに関してはほとんど南ちゃんと一緒で、優勝スプリントでしたっけ、うん、この8着、これも負けて本当に強しですから、うん、あれだけで汚れて8着のことですから、うん、まあこの馬が3着以内を外すことはないかなという読みで、あとは相手を何にしようかだけだったんですが、11番ロマンスロード高木君、うん、ずっと負けてましたけど、まあやっぱ戦2が一番向いてそうですよね、3戦2勝 の、うん、はい、あのラルム・オブ・ダリアが行くようなら、うん、2番手から前走のような競馬をしてくれたらいいなと思ってます、はい。1番人気ティアラフォーカスの走りが三達人の結果に大きく影響しそうです。11番これ早いや、11番の速いですね、キャプさんの。あらあら、あ、1番がいいとこにいる。あ、もう余裕、この外には1番のティアラフォーカスタイミングを測って前を追っています。今度は先頭リコーバルさん、ロマンスロード粘れないか。あ、16番が来ちゃうな、普通に。カプティフ出せるかな。ここね、さらに外の方からはラストマリオンに壁クラウン、大外から追い込んでくる5番のアーマーボローズ。あれ、捉えない、捉えられなかったね。え、捉えると思ったら、おお、またんか。残念ながらティアラフォーカスは2着でした。でも松中達人は本日4レース中3レース的中でした。だって今日4つ予想して3つ当てるってなかなかできないで。ああ、そう。できすぎるぐらいの内容。いや、もう素晴らしかったと思いますよ。はい、こんなに全部で7個当たってるわけでしょ。すごい。そうですよ。あ、とんでもないことですよ。すごいですよ。通算7勝。3つ当たった松中さんどうでしたか。松中さんすごいですね。こんなに当たるとは思わなかったんです。私はあの元達人としてね、はい、出てきましたけど。まあこれで達人でいいじゃないですか、うん、もう帰り咲きってことですよね。帰り咲きでいいですか、はい、ありがとうございます。帰り咲きです。まあ私も万馬券2つ当たりました、うん、天才かよ、はい、いや本当に良かったですね、うん、でやっぱり今日は何といってもポイント倍率アップカード、はいはい、これを使いました、うん、そうですね、うん、いうことでぜひ皆さんもカードを使いながらですね、はい、競馬を楽しんでいただきたいと思います。やりすぎは注意ですよ、私が。皆さんお付き合いいただきましてありがとうございました。ありがとうございました。地方競馬をお得に楽しむならスパット4プレミアムポイント、馬券を買うとポイントが貯まるキャンペーンでもっと貯まる。お好きなレースにカードを使ってさらに貯まる。貯まったポイントは現金に交換できる。さあスパット4プレミアムポイントを使って地方競馬をもっとお得に楽しもう。スパット4プレミアムポイントで検索。